平時大家口中講嘅緊急儲糧，或者係打風落雨唔想煮飯嗰陣嘅救命草，好大機會就係你櫥櫃入面嗰幾罐罐頭。但係你有冇諗過呢啲貪方便擺得耐嘅嘢，隨時係你身體入面嘅定時炸彈？今日我就要同大家一齊揭開罐頭界嘅黑名單，入面有啲罐頭入面啲成分同加工過程，分分鐘比起你聽過嘅地溝油仲要傷肝傷腎。最恐怖嘅排名第一嗰樣嘢，我諗全香港90%嘅家庭櫥櫃入面都一定有一罐喺度。唔好以為自己食咗幾十年冇事就係好嘢。今日聽完呢個分析，我建議你即刻去廚房檢查下，要掉就真係唔好留手。我哋平時去超市行一圈，成排嘅罐頭真係好吸引，尤其係而家生活節奏咁快，返到屋企開罐嘢，熱一熱就食得，真係好方便。但係你要明白點解一嚿肉或者一啲蔬菜可以喺唔放雪櫃嘅情況下擺到3年、5年，甚至係1990幾年到而家都仲好似冇變壞咁？呢個問題其實就係所有健康陷阱嘅核心。大家成日聽人講防腐劑，但其實罐頭最毒嘅地方未必係防腐劑咁簡單，而係由容器到加工再到入面啲調味，形成咗一個全方位嘅健康威脅。我哋先由第10名講起，可能你會覺得意外，就係罐裝糖水生果。好多人覺得食生果係健康嘅，罐頭生果都係生果，應該冇乜嘢啊嘛。尤其係細路仔最中意食嗰啲罐裝黃桃或者菠蘿。但係你要知道，呢啲生果喺裝罐之前要經過高溫殺菌。大家諗下，生果入面最寶貴嘅係咩？係維他命 C 同埋各種酵素。經過190度或者更高溫嘅處理之後，呢啲營養基本上已經死晒咁滯，剩返落嚟嘅係咩？就係一嚿嚿纖維加上超高濃度嘅糖水。呢啲糖水唔係普通嘅糖，好多時係高果糖漿。呢種嘢直接跳過肝臟代謝，直接變做脂肪儲存喺你個肝度，形成脂肪肝。如果你係一個30幾歲、40幾歲開始有肚腩嘅人，呢啲甜品罐頭真係你嘅敵人。而且為咗令生果顏色睇落靚啲，入面仲會加啲色素，對小朋友嘅專注力同埋情緒都有負面影響。跟住落嚟第9名係好多人早餐會飲嘅罐頭濃湯。你可能會話煮個忌廉湯或者羅宋湯都要好耐時間，買罐翻嚟加水煮滾咪得咯。但係你有冇睇過罐頭湯後面個成分表？嗰個鈉含量真係嚇死人。普通一罐湯可能已經含有你全日建議攝取量嘅70%甚至80%。大家要記住，鈉係腎臟最大嘅敵人。當你飲一碗咁鹹嘅湯落肚，你個腎就要加班加點，幫你排走啲鹽分，長期落去血壓唔升就奇。再加上為咗整出嗰種濃稠嘅口感，入面加咗好多增稠劑、澱粉同埋飽和脂肪。你以為自己飲緊營養湯，其實你係飲緊一碗化學鹽水。第8名係啲即食嘅罐頭意粉或者肉醬。呢類嘢通常係外國品牌比較多，但係而家香港超市都好普遍。呢啲嘢最危險嘅地方唔單止係肉嘅來源不明，更重要係嗰個容器。呢啲罐頭嘅內壁通常有一層塗層，叫做雙酚 A， 即係大家成日聽嘅 BPA。BPA 係一種干擾荷爾蒙嘅化學物質。當呢啲意粉連埋酸性嘅番茄汁一齊擺喺罐入面2-3年，BPA 就會滲入去啲食物度。研究顯示 BPA 同乳癌、攝護腺癌，甚至係小朋友嘅早熟都有關係。如果你屋企個小朋友只有10幾歲，你就長期俾呢啲嘢佢食，真係會害咗佢一世。第7名係好多人以為好健康嘅罐裝茄汁豆。你可能會覺得豆類係蛋白質呀嘛，纖維又高，係豆本身係好，但問題係茄汁豆入面嗰個汁，為咗掩蓋嗰種金屬味，同埋令啲豆入口即溶，廠商會落大量嘅糖、鹽，仲有啲穩定劑。食一罐茄汁豆，你攝取嘅糖分可能同飲2罐可樂差唔多。對於一啲已經有糖尿指數或者係50-60歲嘅老人家嚟講，呢種所謂嘅健康食品其實係慢性毒藥。再落嚟第6名係罐頭、咖喱、肉類或者燉肉。呢啲罐頭通常係好多人去露營或者收埋喺屋企備用。你食嗰陣會覺得啲肉好流好入味，係咪？其實呢啲肉好多時都係所謂嘅重組肉，或者係啲品質比較差嘅邊角料。為咗令到啲劣質肉食落去好味，廠商會落大量嘅味精、人工香料同埋增味劑。你個肝要幫你分解呢啲咁複雜嘅化學成分，其實負擔好大。
如果你本身肝功能唔係咁好，或者經常要熬夜嘅人，食呢啲嘢簡直係火上加油。第五名係罐裝粟米，好多人煮飯、炒蛋都會落罐粟米，但你要留意，粟米係基因改造嘅高風險作物。雖然罐頭上面會寫，但大多數大規模生產嘅罐頭粟米都係用基因改造種子，再加上為咗保持粟米粒嘅脆度同甜度，入面會加好多糖鹽水。比起買新鮮粟米或者急凍粟米，罐頭粟米嘅營養價值真係低得可憐。第四名係好多人健身減肥會食嘅罐頭吞拿魚。你可能會問，吞拿魚唔係高蛋白低脂肪咩？點解會入黑名單？問題出喺兩方面，第一係重金屬污染。吞拿魚係大型深海魚，處於食物鏈頂層，體內積聚嘅甲基汞即係水銀含量非常之高。如果你一個禮拜食幾罐，你體內嘅水銀含量隨時超標，對腦部同神經系統都有損害。第二，好多油浸吞拿魚用嘅油係最平嘅大豆油或者葵花籽油，呢啲油含有大量嘅 Omega-6，食得多會導致身體發炎。如果你係廿幾歲想操肌，或者係40幾歲想減肥，食新鮮魚或者急凍魚片都好過食罐頭吞拿魚。第三名開始進入重災區，就係罐裝肉醬或者叫肉糜。呢類嘢係用嚟搽麵包或者送飯，好似啲咩午餐肉醬咁。呢啲嘢嘅成分表簡直係一個化學實驗室，入面含有大量嘅亞硝酸鹽。呢種嘢係用嚟發色同防腐嘅，但喺體內會轉化成亞硝胺，係一類致癌物。而且呢啲肉糜入面含有極高嘅動物內臟碎、脂肪碎、膽固醇，高到你唔信。如果你係一個50歲以上，有心血管問題嘅人，呢啲肉醬你真係一啖都唔好掂。第二名，相信大家一定食過，仲可能係由細食到大，就係午餐肉。香港人對午餐肉有一種情結，餐蛋麵、午餐肉、三文治，真係周圍都係。但係你要知道，午餐肉嘅脂肪比例高達70%以上，你食緊嘅唔係肉，而係成嚿油。再加上為咗保存嗰種粉紅色，亞硝酸鹽嘅份量係罐頭界入面數一數二嘅。長期食用午餐肉已經被世界衛生組織列為1級致癌物，同煙草、石棉係同一個等級。你諗下，你每日食2片午餐肉，其實就係喺度累積緊致癌嘅風險。對於好多60、70歲嘅老人家，如果你仲係日日早餐食午餐肉，你嘅血管硬化速度會比普通人快好多倍。好啦，講到呢度，大家最期待嘅第一名，到底係邊樣罐頭呢？佢竟然係好多香港家庭嘅恩物豆豉鯪魚。點解佢會排第一？仲話佢比地溝油仲傷肝腎？呢樣嘢一定要講清楚。豆豉鯪魚嘅製作過程係要先將條魚經過高溫油炸，炸到連骨都酥晒，然後再加埋豆豉同油一齊密封高溫殺菌。首先呢個高溫油炸過程會產生大量嘅丙烯酰胺同埋多環芳香烴，呢啲都係強烈嘅致癌物質。大家平時驚地溝油，係驚佢啲油重複使用同埋變質，而豆豉鯪魚罐頭入面嗰啲油喺罐入面經過幾年嘅存放，加上魚本身嘅脂肪氧化，會產生大量嘅過氧化脂質，呢啲嘢入到身體，直接攻擊你嘅肝細胞。其次，鯪魚係底層魚類，好容易積聚環境中嘅重金屬。當佢被炸乾之後，呢啲重金屬嘅濃度會變得更高。最重要嘅一點係豆豉鯪魚係鈉中之王，為咗令條魚夠鹹、夠香、夠送飯，廠商會落極大量嘅鹽同埋豆豉。你食一小塊鯪魚，你今日嘅腎臟負荷就已經爆燈。好多人中意用嗰啲豆豉油嚟撈飯，嗰啲油簡直係三高嘅精華液。如果你本身有高血壓、慢性腎病或者係肝功能唔好，豆豉鯪魚對你嚟講真係比地溝油仲恐怖。大家試諗下，如果你今年已經50幾歲，身體嘅代謝功能已經開始減慢，如果你櫥櫃入面長期擺住呢啲罐頭，諗住懶得煮就開一罐，其實你係喺度一點一滴咁消磨緊自己嘅健康。我見過好多60幾歲嘅老人家，明明平時生活好規律，但係就係因為中意食呢啲鹹魚、罐頭肉，最後搞到要洗腎或者係肝臟出問題。其實點解我哋會依賴罐頭？好多時係因為我哋覺得買新鮮嘢好麻煩。但係大家要明白，科技進步到今日，急凍食物嘅營養保存技術已經做得好好。如果你真係冇時間去街市買一啲
急凍嘅雞柳、急凍嘅三文魚，或者係急凍嘅混合蔬菜，都好過食罐頭。急凍過程係利用低溫物理性防腐，唔需要加咁多鹽、糖或者化學物質，營養流失亦都少好多。我建議大家聽完今日嘅分享，返到屋企做幾件事。第一，打開你個櫥櫃，將嗰啲過咗期或者係擺咗好耐，罐身已經有少少生鏽或者凹陷嘅罐頭，全部掉咗去。罐身凹咗其實好危險，因為入面嘅塗層可能已經裂開，重金屬會直接融入食物度。第二，如果你真係一定要買罐頭，一定要學識睇營養標籤。首先睇鈉含量，如果每100克入面超過600毫克鈉，嗰樣嘢就屬於高鈉食物，盡量少買。再睇下成分表，如果入面有一堆你讀都讀唔出名嘅化學成分，咁樣嘢就絕對唔係好嘢。第三，改變你嘅飲食習慣。如果你習慣咗食罐頭，你可以嘗試用新鮮嘅食材嚟代替。例如你想食茄汁豆，你可以自己買啲黃豆返嚟煮，用新鮮番茄整汁。雖然要花多啲時間，但係你換返嚟嘅係你未來10幾年、20幾年嘅健康。我喺呢度唔係要大家話食一罐就會即刻病，但係大家要明白，健康係一個累積嘅過程。你今年30歲，你食呢啲嘢可能覺得冇嘢，但係當你到咗40幾歲、50幾歲，你嘅肝腎血管就會開始同你計數。點解而家咁多人有肝炎、腎炎，甚至係年輕化嘅心臟病？呢啲隱形嘅飲食陷阱絕對係幫兇，特別係對於家中有老人家同小朋友嘅朋友，你哋係屋企嘅守門人，你買咩返屋企，佢哋就食咩。為咗佢哋嘅健康，真係要喺選擇食物嘅時候多留一個心眼，唔好被嗰啲精美嘅包裝或者傳統風味呢啲詞語呃到。講到尾，罐頭發明嘅初衷係為咗解決戰爭或者災難時期嘅食物供應問題。喺1810年，當第一罐罐頭出現嘅時候，佢係救人嘅。但係喺2026年初嘅今日，我哋生活喺物資咁豐富嘅香港，如果我哋仲要長期依賴呢啲對身體有害嘅加工食品，咁就真係對自己唔住。我希望大家可以將呢個資訊分享出去，尤其係分享俾你身邊嗰啲成日食罐頭嘅朋友，或者係你嘅長輩。好多老人家好節儉，一罐豆豉鯪魚可以食幾餐，佢哋未必知道入面有幾毒。你嘅一次提醒，可能就係幫佢哋避開咗一個重大嘅健康風險。最後我想講，我哋嘅肝同腎係好沉默嘅器官，佢哋就算受咗傷，都唔會即刻大聲叫痛。等到你真係覺得痛嘅時候，通常已經係好嚴重。所以從今日開始，清理你嘅櫥櫃，重新審視你嘅飲食清單。健康唔係靠食啲咩珍貴補品補翻嚟，而係靠你平時少食啲咩化學垃圾省翻嚟。希望今日呢篇詳盡嘅揭秘可以令大家對罐頭有一個全新嘅認識。記住，方便唔應該建立喺健康嘅代價之上。如果你覺得今日嘅資訊對你有幫助，記得要行動，唔好聽完就算。你嘅健康係掌握喺你自己同你個櫥櫃入面。不如你而家就去廚房睇下，你屋企係咪真係有我講嗰樣排名第一嘅黑名單罐頭？如果有，你打算點樣處理佢？你知唔知喺香港娛樂圈邊個係公認嘅神？唔係唱歌唱到變神嘅張學友，亦唔係勤力到變模範嘅劉德華，而係俾人叫做香港之子嘅周潤發。2010年，呢位巨星突然對住傳媒講咗一句令全港震驚嘅話，佢話自己同老婆死咗之後會捐出56億身家。當時呢份豪氣真係前無古人後無來者，一時間慈善天王、港圈手線呢啲光環全部戴晒喺佢頭上。但係隨住時間過去，呢個童話故事好似開始出現裂痕。2023年喺韓國釜山電影節攞獎嘅時候，佢竟然親口講咗句：唔係我要捐，係我老婆決定嘅，我其實都唔想捐，啲錢係我辛苦賺返嚟嘅。呢句說話一出，大家先至發現，原來我哋以為嘅神背後隱藏咗一個更加複雜、更加真實，甚至係有啲令人跌眼鏡嘅周潤發。今日我哋就嚟拆解下呢位曾經被捧上神壇嘅巨星，點樣因為一系列嘅言行，令到自己嘅完美人設一步步崩塌。故事要由1955 5月18號講起。喺南丫島一個偏僻又破爛嘅漁村屋入面，
周家第三個仔出世啦。周潤發嘅老豆周榮允係蜆殼石油公司嘅海員，聽落去好似幾體面，但實際係一個賭徒，每次出糧就拎啲錢去賭，賭到輸晒。阿發嘅阿媽陳麗芳每次去公司量頭攞錢，好多時只係攞到1桶油返嚟，連1蚊現金都見唔到。細個嘅周潤發生活慘到你唔信，佢連一對似樣嘅鞋都冇，只係着住對用鐵線穿埋嘅人字拖，成隻腳踩到黑麻麻。10歲開始，佢就要幫手揾錢，放學之後唔係去玩，而係去工廠打雜。去到13歲，老豆一病唔起，屋企徹底斷咗糧。周潤發被逼輟學，初中3年級都未讀完就出咗嚟社會大熔爐。嗰陣時，佢做過好多基層工作，商行嘅辦公室助理、電子廠童工、酒店服務員、郵差、洗車工、影相器材店嘅售貨員。最令佢記一世嘅係喺洗車場做嘢嗰陣，有一日佢見到人生第一架勞斯萊斯，一時心郁郁想摸下個方向盤，點知一摸就俾個車主兜巴星埋嚟，仲要鬧佢攞開你對污糟手，好似你呢啲人一世都坐唔起勞斯萊斯。呢一巴掌打醒咗周潤發，佢心入面種落咗一粒種子，我要上位，我要有錢，我要攞返我失去嘅尊嚴。呢種對金錢同地位嘅執念，成就咗日後嘅巨星，但亦都為佢日後嘅爭議埋下咗伏筆。1973年，18歲嘅周潤發喺報紙見到無綫電視藝員訓練班招人，佢就同朋友去試下。當時嘅佢乜都唔識，但勝在夠高大，眼神夠清澈，結果被譽為香港話劇之父嘅鍾景輝破格錄取。入到訓練班，佢唔係天才，因為肢體僵硬，成日俾人鬧係木頭，係笨蛋。但佢識得笑，一次唔得就做10次，10次唔得就做100次。1974年畢業之後，佢開始咗長達幾年嘅跑龍套生涯，由民間傳奇嘅衙役到《紅樓夢》嘅蔣玉巖，佢一直默默咁磨練演技。1980年，機會終於嚟啦！上海灘原本係揾鄭少秋演許文強，但秋官因為檔期問題拍唔到，結果就落入周潤發手上。戴住禮帽，着住長大衣，圍住條白頸巾嘅許文強，一夜之間紅遍大江南北。呢個角色令佢成為咗全港甚至係全亞洲嘅偶像。但係轉戰電影圈嘅頭幾年，佢竟然變咗票房毒藥。佢拍嗰啲文藝片，好似《等待黎明》、《女人心》，口碑雖然好，但票房慘不忍睹。直到1986年，吳宇森揾佢演《英雄本色》入面嘅配角小馬哥。我等咗3年，就係要等一個機會。我唔係要話俾人聽我係幾咁巴閉，而係要話俾人聽我失去咗嘅嘢，我要親手攞返晒返嚟。呢句台詞直情係周潤發內心嘅寫照。電影最後收咗3465萬港幣，打破咗香港影史紀錄。佢憑住呢個角色，第一次攞到金像獎影帝。從此之後，佢就進入咗全盛時期。1987年，佢有5部戲入咗年度票房前10名，總票房超過2億1700萬港幣。嗰陣時，香港影壇係雙周一成嘅天下周潤發、周星馳、成龍。但係喺呢個光芒萬丈嘅神壇上面，周潤發嘅一啲行為開始令到身邊嘅合作夥伴感到不適。1989年，有個好出名嘅清談節目叫《今夜不設防》，由黃霑、倪匡、蔡瀾主持。有一集揾咗張曼玉上去，黃霑問佢邊個男星拍吻戲最差，張曼玉直接講咗周潤發嘅名。佢話有個導演嗌咗卡都聽唔到嘅，就係發仔啦。佢乜人都親過架啦，所以我成日話佢，導演嗌停佢都唔停，一直黐住我個嘴唔肯落嚟，我力氣細又推唔開佢。雖然張曼玉講嘅時候係笑笑口，但背後反映出嘅係一種對女拍檔嘅唔尊重。唔單止係張曼玉，鍾楚紅都有類似嘅經歷。1981年佢哋拍《胡越的故事》嗰陣，鍾楚紅先得19歲。有次喺休息室，
周潤發同羅烈喺鐘楚紅面前講鹹濕笑話，之後仲按住佢膊頭，跨坐喺佢大腿上面做出侵犯嘅姿勢。鐘楚紅當時被嚇到喊咗好耐。雖然多年後佢哋仲係好朋友，但呢種所謂嘅互作劇對一個新人女仔嚟講，簡直係噩夢。最過分嘅一次係發生喺利智身上。1987年嘅千粒星慈善演唱會，周潤發同曾志偉原本係互相掟蛋糕玩，但利智一上台，周潤發同曾志偉突然轉移目標，將成塊蛋糕直接掟落利智塊精緻嘅妝容上面，仲要將佢個頭按入個大蛋糕度。利智當時忍住淚行去後台，最後喺張國榮面前喊到崩潰。利智係上海人，當時喺香港演藝圈一直俾人排擠。周潤發事後解釋話掟得越多代表越紅，但佢從來冇正式向利智道歉。甚至喺電影《老虎出更》入面，周潤發對利智有一段長達5分鐘嘅暴力戲，據講係真打，利智被打到入醫院。雖然導演劉家良話係苦肉計想博同情，但用一個女性嘅尊嚴同身體去博票房，呢種價值觀真係令人搖頭。仲有2001年嘅金像獎，周潤發同梅艷芳頒獎，梅艷芳問佢點睇國內女演員，點樣先可以闖入荷里活？周潤發竟然答：聽話聽教，乜都肯做，譬如接葡萄皮。當時佢嘅視線係望住台下嘅章子怡，因為之前章子怡喺成龍嘅生日會上面餵葡萄、接葡萄籽，呢件事被周潤發攞嚟公開嘲諷。如果話對女星嘅行為係性格問題，咁56億裸捐呢件事就真係一個史詩級嘅羅生門。由2007年開始，周潤發就喺唔同嘅電影宣傳場合重複又重複咁講佢會捐出身家。2008年宣傳《黃石的孩子》，佢話啲錢死咗帶唔走。2010年宣傳《孔子》，佢話要做中國版比爾蓋茨。2013、2017、2018，佢一共講咗成8次。每次講完，佢嘅電影票房就大賣，佢嘅公眾形象就越嚟越高大。但係當大家去查呢個基金會嘅時候，發現根本冇實質嘅捐款記錄。佢唯一一次捐款係2011年捐咗一張偷拍鞏俐嘅相片去拍賣，賣咗318萬人民幣，而買家竟然係基金會個創辦人王菲，即係話佢一毫子現金都冇攞過出嚟。對比下其他人，成龍成立咗基金會，汶川地震捐咗超過1000萬，劉德華低調行善幾十年，捐款過千萬，古天樂默默捐咗140幾間希望小學。周潤發呢？佢喺汶川地震、武漢疫情、玉樹地震，通通都冇公開捐款記錄，甚至連佢以前嘅老拍檔，好似吳孟達同鄭則仕生活困難求助，佢都係一口拒絕。雖然話幫人係道理，唔幫係道理，但對比佢口中嘅56億大愛，呢種反差真係大到離譜。講到錢，周潤發其實計得好精。2007年，佢因師吳宇森籌備赤壁，原定佢做周瑜，點知周潤發突然提出上8條辣椒條款，要求4000萬片酬一次過付清，每日只拍4個鐘，仲要單獨準備7間房。最後因為保險公司唔批呢份過分嘅合約，周潤發喺開拍前突然辭演。吳宇森當時心痛到要賣屋籌錢，最後係梁朝偉臨陣救場先至解決到。仲有拍《滿城盡帶黃金甲》嗰陣，製片人張偉平都投訴過，佢要求豪華露營車、總統套房，話老婆會嚟探班，結果老婆由頭到尾都冇出現過。最令人失望嘅係佢為咗進入荷里活，竟然接拍咗《加勒比海盜》《魔盜王終極之戰》入面邵峰呢個角色。呢個角色嘅造型同21世紀初西方歧視華人嘅傅滿洲形象一模一樣，光頭、爛面、長指甲、陰險狡詐。呢件事引發咗全亞洲華人嘅強烈不滿，新加坡影迷甚至發起抗議。周潤發事後喺《黃石的孩子》首映禮又再攞捐出嚟做話題，成功轉移咗公眾視線。今時今日，周潤發已經69歲啦。佢塑造嘅許文強、小馬哥、賭神，永遠都會係香港影史嘅經典。
呢啲成就係冇人可以抹殺嘅。但係作為一個公眾人物，佢嘅真實面貌似乎同傳媒塑造出嚟嘅親民市民周生有住巨大嘅鴻溝。佢一邊話自己着15蚊嘅拖鞋坐地鐵，一邊卻擁有多架價值千萬嘅限量把名車，同埋好似城堡咁大嘅豪宅。佢一邊宣稱錢係身外物，一邊卻對片酬同合約條款寸步不讓。或者我哋都俾銀幕上面嘅英雄形象呃咗。銀幕入面嘅周潤發可以為咗兄弟去死，但現實入面嘅周潤發可能只係一個經歷過極度貧窮，所以對金錢名利有住極度不安全感同掌控欲嘅普通人。做人最重係真誠。當慈善變成咗一種營銷手段，當神嘅光環被現實嘅自私同傲慢拆穿，剩低落嚟嘅只係一個令人唏噓嘅背影。周潤發嘅故事教識我哋，睇一個人唔好聽佢講咗啲乜，而係要睇佢做咗啲乜。最初の300萬円を貯めること、これは現代社会を生きる私たちにとって単なる節約の目標ではありません。それはあなたの人生という物語の第一章を書き換えるための最も過酷でかつ最もエキサイティングな挑戦なんです。多くの人が日々の仕事に追われ、給料日の数日前には銀行の残高を気にするような生活を送っています。一生懸命働いているのになぜか手元にお金が残らない。将来への不安だけが雪だるま式に膨らんでいく。もしあなたが今そんな息苦しさを感じているのだとしたら、まずは自分を責めるのをやめてください。あなたは決して怠けているわけでも能力が足りないわけでもありません。ただこの資本主義というゲームの攻略法を知らされていないだけなのです。今日私が皆さんに全力でお伝えしたいのは、資産300万円、ドルにして約2万ドルという数字が、なぜあなたの人生における決定的な分岐点になるのかという真実です。これは、よくある家計簿の付け方や、小手先の投資テクニックの話ではありません。投資の神様と呼ばれるウォーレン・バフェットが、90年以上の歳月をかけて証明してきた、富の本質についての深い対話です。この動画を最後まで見終わる頃には、あなたの目の前の景色は確実に変わっているはずです。バフェットはかつて、複利のことを、世界第8の不思議、と呼びました。そして、こう付け加えました。それを理解している者は複利を受け取り、理解していない者は複利を支払うことになる。と、この言葉を、単なる金利計算の話だと思ったら大間違いです。バフェットが本当に伝えたかったのは、人生における、スタート地点、がいかに全てを支配するかという残酷なまでの事実なんです。彼のキャリアを振り返ってみましょう。バフェットが初めて株を買ったのは、わずか11歳の時でした。シティーズ・サービスという会社の優先株を3株、1株38ドルで購入しました。しかし、買った直後に株価は27ドルまで暴落します。11歳の少年だった彼は、恐怖に震えながらも耐え、株価が40ドルまで戻ったところで、わずかな利益を確定させて売り払いました。でも、その後の結末が彼の人生を変える教訓となります。彼が売却した後、その株価は200ドル以上にまで跳ね上がったのです。彼は何十年もこの話を繰り返します。なぜ自分は売ってしまったのか。それは、精神的な余裕がなかったからです。手元の資金がギリギリで、一時的な下落に耐えられるだけの心のクッションがなかった。バフェットは言います。お金の心配をしているとき、人間は最も愚かな判断を下す。と、なぜ多くの人がどれだけ努力しても資産を築けないのか。その理由は、才能や運のせいではありません。それは、目に見えない重力圏の存在に気づいていないからです。宇宙ロケットが地球を離れ、広大な宇宙空間へ飛び出す瞬間を想像してみてください。ロケットが最も大量の燃料を消費し、凄まじい熱とエネルギーを必要とするのは、発射直後の数分圏、つまり地球の強力な重力を振り切るための大気圏突破の瞬間です。一度宇宙に出てしまえば、あとは最小限の燃料で、慣性の法則に従って無限に遠くまで進むことができます。資産形成も、これと全く同じ構造をしています。ゼロから最初の300万円に到達するまでが、人生で最もエネルギーを必要とし、最も多くの人が挫折し、重力に引き戻されてしまう、地獄の区間、なのです。バフェットの右腕として知られたコチャーリー・マンガーも、生前こう語っていました。最初の10万ドルを稼ぐことは地獄だ。這いつくばってでも、何としてでもそれをやり遂げなければならない。と、
彼らが指し示している本質は、スタートラインに立つことそのものが、想像を絶する戦いであるということです。では、なぜこの重力圏はこれほどまでに強力なのでしょうか。それは、資産が少ない状態では、人生に起こるあらゆる些細なトラブルが、致命傷になりかねないからです。例えば、急に車の修理が必要になった、エアコンが壊れた、冠婚葬祭が重なった。そんな時、せっかく切り詰めて貯めてきた数十万円が、一瞬で消えていくのを私たちは何度も経験します。そして、またゼロからのスタート、この、振り出しに戻る、という感覚が、私たちの精神を摩耗させ、どうせ自分には無理だ、という絶望の呪文を心に植え付けてしまうのです。これはあなたの意志が弱いからではありません。構造的な問題なのです。バフェットは、あなたが眠っている間もお金が働く仕組みを作らなければ、あなたは死ぬまで働き続けることになる、と警鐘を鳴らしました。重力圏を突破するというのは、この、労働と生存のループから抜け出すための最低限の高度を確保することを意味します。ここで、300万円という数字の持つ真の魔力についてお話ししましょう。資産がゼロの状態と、300万円が手元にある状態では、同じ人間であっても見えている世界、そして脳の機能そのものが根本から作り変えられます。これは精神論ではなく、科学的な事実です。ある研究によれば、慢性的な金銭的不安を抱えている状態は、人間の IQ を13から14ポイントも低下させることが分かっています。これは、一晩中徹夜した時と同じくらいの認知能力の低下です。つまり、お金がない状態というのは、常に頭に霧がかかったような状態で、論理的な判断ができなくなっているのです。バフェットはこう語りました。不安を抱えている時、人は目先のことしか見えなくなる。10年後に正しい選択よりも、今夜の支払いを優先してしまう。と、これは生物としての生存本能ですが、富を築く上では最大の障害となります。毎月の家賃、スマホの代金、来週の支払い、頭の中がそれだけで埋め尽くされている状態を、生存モード、と呼びます。しかし、300万円というクッションがあれば、脳は初めて、戦略モード、へと切り替わることができます。目の前の危機が去ったことで、初めて、5年後、10年後の自分はどうありたいか、を冷静に、そしてクリエイティブに考えられるようになる。この脳のスイッチの切り替えこそが、300万円がもたらす最大の恩恵なのです。さらに、この資産があなたに与えてくれるのは、拒絶する力です。バフェットの人生において、非常に重要なエピソードがあります。若い頃、彼は証券会社で働いていましたが、そこでは顧客にとって不利益だと分かっている商品であっても、会社の利益のために売らなければならない場面が多々ありました。多くのサラリーマンは、心の中で、これは間違っている、と感じても、上司の命令に従います。なぜなら、生活がかかっているからです。来月の給料がなければ生きていけないという恐怖が、良心を縛り付けるのです。しかし、バフェットはその時すでに、自分自身の資産をコツコツと積み上げていました。彼は、自分が信じられない仕事を静かに断ることができた。そして自分の哲学を貫くために独立し、伝説の投資パートナーシップを立ち上げることができたのです。バフェットは断言します。お金の本当の価値は、物を買う力にあるのではない。嫌なことに、ノー、と言える力にあるのだ。と、半年分、あるいは1年分の生活費が手元にあるという事実は、あなたを理不尽な要求から守る、心理的な防弾チョッキになります。嫌な仕事を辞める選択肢がある。対等な立場で交渉ができる。この自由こそが、人間としての尊厳を守る最後の砦になるのです。そして、多くの人が見落としがちなのが、複利の臨界点、という概念です。バフェットは、複利を理解するには、それを体感しなければならない、と言いました。頭での理解と、腹落ちする理解は全く別物です。元本が少なすぎる段階では、投資のリターンを実感することは不可能です。例えば、100万円を年利 10% で運用しても、手元に残るのは10万円。確かに嬉しいですが、それで人生が変わる感覚は持てません。しかし、300万円の 10% は30万円です。これは、人によっては数ヶ月分の家賃や、すべての固定費を賄える金額かもしれません。自分の働いたお金ではなく、お金が働いて生み出した利益だけで生活の一部が支えられる。この、クリティカル、マス、臨界点を超えた瞬間、あなたは数字としての投資ではなく、現実としての富の増殖を体感することになります。バフェットのスノーボール、雪だるま
の比喩を思い出してください。雪だるまを大きくするには、最初にギュッと固めた芯が必要です。その芯さえあれば、あとは長い坂道を転がすだけで勝手に大きくなっていきます。300万円は、その芯なんです。それがないまま坂道を探しても、雪はただ散らばっていくだけです。しかし、ここで非常に危険な落とし穴についても触れなければなりません。バフェットがグレート、フィルターと呼ぶような成功への道のりに仕掛けられた最大の試練です。それは300万円が貯まった瞬間に訪れる誘惑です。これだけ頑張ったんだから少しは贅沢してもいいだろう。新しい車を買おうか、最新の iPhone に買い替えようか、豪華な旅行に行こうか、努力した自分をねぎらいたいという気持ちは人間として当然の感情です。しかし、バフェットはこう問いかけます。金の卵を産むガチョウをなぜ殺してしまうのかと。300万円という資産はただの数字の羅列ではありません。それは将来にわたってあなたのために卵を産み続けてくれるガチョウのヒナなんです。そのガチョウを